はい、GoTo トラベルに GoTo イート、いろいろ頑張って経済刺激しようと政府もいろいろやってるわけで、私も結構使うっていうか、昼飯食うとき週3は GoTo イートで飯食ってるんですけどで、あの週1はあの飲みに行ってるのも GoTo イートで食ってたりするんですけどね、まあ、それはいいと、これはようござんすよ、まあ、私が使ってるそういう話はいいんですが、ここに来てやっぱり不況なんだなって分かるニュースが出てきたのでご紹介、まあ、ただこれに関してはこの業界の構造的な問題と、言いたがないが先見の明が なかったなとしか言いようがないネタでもあるのでご紹介します。何か、私も今ジャケット着てますわな、まあ、当然これは紳士服屋で買ったわけだ、ユニクロのジャケットじゃ一応ないよ、どうしてもチェーン店ね、でもチェーン店の一つ青山かな、洋服の青山って言ってると思うんだけど、ここが店を閉めるらしい、まあ、ジャケットは書いてないから他の店もまとめ閉めるのかな、170店舗くらい、結構な量だよね、うん、結構な量だと思います、まあ下手すると私の駅前、私の住んでいる駅前にある青山も閉まっちゃうのかなと、超寂しい思いはするわけでございますが、だからといって行く用もないと、困ったことにねなんでか、私もジャケットを着てるんだけどズボンの方は普通に連番なんだよねこれに今あの在宅もあるし、カジュアルイブリで行って職場に行くのにスーツが必要ない、要はフォーマルを着る機会がすごいないんだよね、だから別にあの、まあ、板がないけど GU とか NCO とか普通の服を売ってるところはまあそりゃ売り上げ落ちてるでしょうけど、裏クソ落ちてるでしょうけど、まあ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 、なんて冬服着てる限りはさ買い替えなきゃ捨てきれるもんね、だけどさ着ないんだよスーツを、みんな着ないんだよとなってきてまってますよね。今ここを歩いてらっしゃる方の、まあ、昔普通にコロナ禍の前、まあ、さらにもっと前ですね、さっき言いましたカジュアルエブリデイとか在宅勤務とかが始まる前は皆さんある程度スーツ着てらっしゃったと思います、男性でも女性でもね、それが今となってはこう私も通勤する中でもやっぱスーツ率下がってますよね、うん、まあそもそも出歩く人が減ってるんだから余計下がるわって話なんだけどさ、家に引きこもってさ別にこうテレビ会議するわけでもないんだからジャケットも着ねえよな、うん、電話会議ぐらいはしたって別に声で話してる間にスーツ着てるかどうかなんてバリアしねえしさ、普通にね言いたらなんだけどパジャマで受けてたって何も文句は言われないわな、まあ、家自分の家だもんね、ね、うん、もうアパレル業界の構造的な問題ってやつがもう過剰生産で薄利多売をしてきた結果がついに、まあ、コロナであぶり出されて海として出た一歩かなと思っています。でこの他にもレナウンが倒産したとかっていうのもありましたね、こういうか、まあ、あの前々から話題を得てました、実はコロナ禍になる前から、だけどその時点では経済普通に回ってましたから皆さんそれなりに購買してらっしゃいました、ところが人が動かなくなった、金が動かなくなったとなると途端にこの手の業界は一気にしぼんでいってしまうわけでございます。分かりやすいかなって思う話、まあ、皆さんここら辺歩いてる方はもうそうかもしれないですけど、ここら辺の通り歩いててもアパレルとか居酒屋とかが閉まってその後に全然関係ないお店が入るってパターン多いと思いません、うん、まあしょうがないんだと思うんですけどね、ただこれがまあまあいい機会と言っちゃ失礼かもしれないけど、構造調整をするもうニューノーマルになるんだから今さら昔には戻れない、コロナがなかった頃には戻れない、もうウィズコロナで行くしかないのです、ならばもうアパレル業界にも身を切る思いで生産調整をして業界の再編をして、そして新たな服飾関係の業界としてリスタートを図っていただきたい、青山に文句言う気はありません、ただ締める決断をしたことだけは評価いたして、この後いかに再編しいかに他の業界と提携をしまた新たな姿に移り変わっていくのかを楽しみにはしたいけど心配もしています、はい、まあ、服を買うところがなくなることは絶対ないと思いますので、そこだけは安心していただいて結構かとは思いますが、だからといってまあね、しょうがないよね、まあ、ね、今後ね今アパレル業界の話だけど
それだけじゃない、いろんな業界でもともと抱えてた構造的歪みが顕在化してくるのが分かりきっているわけであります。株ばっか高いけどね、株は高いけどね、ひったけえぞやこんなもんよって話。うん、まあなんか最高値とか、あの29年ぶりの最高値とか言ってるけどさ、あの投資家の皆さんは喜んでらっしゃるかもしれないけど、一般ピープルも一般のねビジネスパーソンも困ってるんだよっていう。でもだからといって特効薬があるわけではないんだよと。だから患者自身が、これはもう業界自身って話ですよ、業界自身が、自分で自分の身を切って新たな方向に行かなければならないと思います。青山の皆さん、アパレル業界の皆さん、これを機に新たな一歩を踏み出していただくことを楽しみにして、激励の言葉と返させていただきます。頑張ってください。ありがとうございました。